イーチャリティーチャンネル。はい、こんにちは、イーチャリティーの犬伏です。今日はですね、こちらバッテリーのね、お話をちょっとやっていきたいと思います。今日はね、横浜なんですけども、めちゃくちゃ天気が良くてですね、もう夏のね、感じになってきてます。で、まあもうすぐですね、多分梅雨がね、全国的に明けてくるかと思うんですけども、真夏のですね、めちゃくちゃ暑い時の、バッテリーのね、管理について、注意してもらいたいなということをですね、お話ししていきたいと思います。はい、で、電動自転車のね、バッテリーはですね、今リチウムイオンバッテリーっていうのがね、ほとんど、100% に近いぐらいね、使われていると思うんですけども、このね、リチウムバッテリーはですね、高温にね、弱いです。この季節ですね、直射日光のところにね、自転車を放置してですね、で、しかもそのバッテリーがね、こう黒色のバッテリーで、ずっとですね、日光を浴びてる状態の時にね、一度ね、バッテリーちょっと触ってみてもらえたらと思うんですけども、結構なね、暑さになってます。で、これ外側でね、相当暑いんですけども、おそらくですね、内部の温度もね、相当高い温度にね、上がると思います。で、バッテリーをね、高温の状態にしているとですね、バッテリーのね、劣化が早くなってきます。各メーカーサイトの方にもですね、Q&A なんかで、バッテリーを長持ちさせる方法はどうしたらいいんですかっていうようなね、どのメーカーさんもね、そういった質問の方載せてもらってるんですけども、それぞれね、若干ちょっと違うので、ちょっとね、そちらの方も紹介してみたいと思います。まずパナソニックさんですね。パナソニックはですね、まずね、バッテリーは高温が苦手ですというふうにね、書いてます。で、保管や充電は周囲の温度が0度から40度の場所で行ってもらうことをお勧めしますっていうふうに書いてます。はい、で、次はですね、ヤマハさんですね。高温のところに置かないっていうふうにね、書いてますね。で、さらにですね、高温の環境下で充電しないっていうふうにありまして、約ね、15度から25度で室内で充電してくださいねっていうふうに書いてます。はい、で、長期間乗らない時にね、バッテリーの保存方法ということも書いてまして、これもですね、屋内でね、15度から25度ぐらいの温度で、涼しい場所で保管してくださいっていうふうに書いてます。で、次はね、ブリヂストンさんなんですけども、こちらもですね、温度の高いところに置かないっていうふうに書いてます。で、充電する時の温度はね、ヤマハと同じくですね、15度から25度ぐらいで充電してもらうのがいいですよっていう風に書いてまして、で、バッテリーのね、保管する時はですね、10度から20度ぐらいで保管してくださいねっていう風に書いてます。で、それぞれね、メーカーさん、温度のね、設定はですね、微妙にね、違ってくるんですけども、どのメーカーもですね、やはりその直射日光はね、避けてくださいですとか、温度の高い場所でね、充電しないでくださいとかですね、そもそもね、温度が高いと充電が始まらないことがありますので、そのあたりもね、なんか急に充電できなくなったなとかってなった場合ですね、そのバッテリーの内部のね、温度が高いせいで充電ができなくなることもありますので、高温の場所を避けてもらえたらと思います。一番ね、いい方法としてはですね、お家に帰って、もう自転車ね、明日まで乗らないとかっていう時はですね、バッテリーを外してもらって、で、室内でね、保管してもらうっていうのがいいんじゃないかと思います。日中ね、自転車で外に出て、夜の時間家に置いとくようでしたら、おそらくね、外に置いてる状態でもいいとは思うんですけども、日中のですね、日がね、よく当たる時間帯はですね、電動自転車にね、直射日光が当たってる方はですね、バッテリーを外してね、家で保管してもらうことで、バッテリーの劣化をね、抑えることができますので、ちょっとね、面倒くさくはなってしまうんですけども、バッテリーはですね、非常に高価な消耗品パーツとなってますので、後でね、劣化が早まってしまって、後悔するかもしれないんで、このね、
夏また暑くなってくると思いますので、直射日光にねバッテリーを置かずにお家にね持って帰って涼しい場所で保管するっていうことをですね心がけてもらうとですね、まあ、バッテリーのね寿命もですね、伸びると思います。はい、でまあ冬のね寒いところもですねバッテリーはねすごく苦手なんですけども、今年の夏もね本当に暑くなりそうなんでですね、まあ、バッテリーの管理気をつけてもらってですね、まあ、この夏でね一気にバッテリーが劣化してしまって距離が短くなってきたなっていうことが、ないようにですね、ちょっとだけ面倒くさいんですけども、バッテリーがね、快適に感じるですね温度で保管してもらえればいいんじゃないかなと思います。それでは最高の電動自転車ライフを。